リアリティサムライ、運命だ。どうも初見ですって。あ、初見さんどうもいらっしゃい。うわライフル倒すか、倒せるやろ。パスタ、小屋に閉じ込められてた、かわいそうに。何したんだよ、こいつ。職場の人に嫌味言われたって、まあ嫌味やね。まあしょぼい嫉妬やなと思うよ。そういう人ってまあお金ってその汗水垂らして垂らさないと稼げないって多分思ってるんでしょうね。もうさっさとやめ、いやさっさとやめるからマジで。謎の放棄。サラザール戦前のマグナム無限ヒルまたあるかもしれんね。ちゃんとそういうのは確認しないと。パスタの味引き出そうって。パスタ女の子だろ、関係はまずいですよって。女の子やったのか。まあ世の中にはね、パソコンでポチポチしながら一日何百万も稼いでる人だっているわけやから。嫌味いやつは買ってみますけど、まあ全然いいんすよ。よろしくって、よろしく。ノビはどこにいるんですかね。あとこれ多分一体来るよね。紋章持ちの敵がどこで湧くかやな問題は。パスタ声低い女の子だなって。ここに前は商人がいたんですよ。おーっとノビが湧いた。あ、じゃあここで戦うか。そんなの主はニートって話聞いてたか。このゲーム配信にもスポンサーがいるんで、僕はゲームでも稼いでます。ニートとか終わってるからマジで。パスタ換金くらいでき、うん、なんで。あ、なるほどね。じゃあこのゲーム配信ね、スポンサーがついて僕がゲームで稼げるようになったっていう話を、おっとまた湧いてぞ。したら職場の人が働か、なんか働かなくてお金入るっていいですねみたいな感じの煽りをしてきたっていう。最近までニートだったわって。脱却したならいいだろう。スポンサーつけばいい？いや別につけばいいってもんじゃないけど。ライフインヘルと子供、そう、制作者一緒っすね。ハンドガンいらねー。まあ出入りするか。そうそう、別にゲームが仕事になっても別にいいじゃんっていう。何がダメなのかっていうね。世の中にはゲーム関係の仕事をしてるだって山ほどいるわけやし、別にプレイヤーじゃなくてもさ。まあでも今はあれらしいね、もうゲームで稼いでる人、まあゲームで言うたら食えるだけ稼いでる人のことをプロゲーマーっていうらしいね。なんかそれ全然僕的にしっくりこんねんけど、こんちゃどうも。制作者どう読めないなって。まあ制作者実際にプレイしてるからな。マリオメーカーと一緒でそのクリアできるかどうか試してるし、ちゃんと。そう、武器安定してるんですよ、弾も。おっとっと。ふい。バッテリーが死ぬ。具体的じゃなくてもいいけど、具体的に配信収入って食費分ぐらい、あんまり詳しいことは言えないんですが、そうですね。まあ、生活費は、スポンサーの料金で生活費は稼げてると思っててください。大体。アバウトですが。
俺なんか子供の、ん？なんていうの？子供の、ゲーム実況で食って、そうやね。ゲームで稼ぐ人には大体の大人は否定的、そうやね。今じゃこっちの方が伸びしろがあるんだかな、普通に。あ、プロゲーマー、その、なんていうん。言うたら、その、あの、プロゲーマーってさ、なんていうん、その、梅原大吾みたいな、ああいう人らを僕はプロゲーマーやと思う、やっぱ呼ぶと思うよね、今でも。今のプロゲーマーの定義はもう、ゲームでも、言うたら、食えるぐらい稼いでる人のことをプロゲーマーって言うらしいんだけど。あ、子供のケツか。なるほど。そう、まあ、プロゲーマー、そういう意味でのプロゲーマーって、まあ僕はなれないし、まあ無理やと思うけど、まあ、ゲーム配信で別に稼いでる人なんて いくらでもいるしな、実際。格ゲーのプロゲーマー、そうやね、すごいね。ここ行ったらパスタが、あ、右腕来た。マジか。ほぉ、右腕だった。こいつ紋章持ち臭いね、でも。まあ、放るからいいんですが。そうやね、プレイが上手いだけじゃやっぱり。高橋名人プロゲーマーじゃないの。めんどくさいからマグナムでやるかも。ショットガン打つか。ショットガン腐るほど余ってる。課金はやばいやろ。フラも1位ですね。なんかヒカキン TV のあのエピソード一時期バズってたね。その元々そのスーパーの店員で正社員で入ってたけど、もうその頃からなんかもう食費とかも切り詰めてなんか貯金してたみたいな。あの記事めっちゃバズってたな。生配信でスイカ割る。ゲーム配信じゃないやん。結局なんていうん、その AI とかさ、いろいろそういうのが発達してきたらやっぱ人間って暇になるんで、こういうゲームとかそういう娯楽がやっぱり、娯楽にかける時間がやっぱり増えると思うんですよね。それかもやっぱり、まあ音楽がそのライブの収入がどんどん興行収入が上がってってんと一緒で。嘘説あんの、あれ。そうなんや。まあ別にどうとでも、そう、成功したからどうとでも言えるから。さて、高橋名人の時代に今の YouTube あったら、それはもうすごいやろ。スーパースターやで。ゴルフクラブ曲げ天井、なんか、あれだね、なんか、はじめ社長似てない？なんか、はじめ社長ゴルフクラブ折って炎上しなかったっけ？僕の研究分野 AI なので仕事奪うが、へぇ、あれ？紋章じゃねえやん。誰な紋章持ってるやつ、じゃあ。なるほど。どんどん奪っちゃってくださいよ。こんなこと言うとあれやけど。どんどん奪っちゃおう。まあでもそんなにね、やっぱ一気にまだがっつり普及っていうのは難しいやろうけどな。あの自動運転やっけ？アメリカで。それでも死亡事故を起こしたしな。いや、それ別に人が普通に乗ってても死亡事故は起きるから、AI が 100%無理なんやけど。パスタをいたぶりすぎて炎上って。しょぼい炎上やな。パスタ。今、だからライフインヘルの時は、今ここ乗った瞬間に、あの、パスタが湧いて、右腕の代わりに。で、紋章を持ちやったんですよ。道端に軍手を落とす仕事って。あれ、時給高いらしいな。ゲームで稼ぎたいのって。まあ、そういう人のために、ちょっとなんか、僕が仕掛けようかなというふうに思ってるんで、また交互期待。その来月ね、ちょっと取材受けに行くんで、ゲーム配信者として。そこでちょっとそういうお話ができたらいいなと。ゴルフクラブなんか初め社長おったんじゃなかったっけ？おーいっす。使用済み靴下出品する。誰が？ヒカキンじゃないよね。そんなおせんよね、ヒカキンが。おーおーおー。通学路にエロ本のページばらまく仕事、それも儲かるな。やってる人おるわ、いっぱい。うまく河原に誘導せなあかん。
え、ヒカキンが出品したん、へえ。おもろいことするね。別に炎上せんでいいと思うけど。あ、鎧柄がいる。エロ本のバイトは事前授業やでって。そうだったのか。誰が持ってんのね、紋章。はっ、パスタいる。え、暴走さんや。はあ、マジか、ミスったな。伸び倒して出入りすればよかった。暴走さんおったわ。じゃあ暴走さんが持ってんのか。初見どうもどうも、こんばんは。こんばんはじゃね、こんにちは。子供の目の前にエロ本わざと落とすって、それやばいな。回れ回れメリーゴーラン、もう消して止まらない。